続いてのグループは騒音プロジェクト福岡ということで、福岡スクールオブミュージック高等専修学校の授業の一環としてアイドル活動を通して様々なことを勉強し夢に向かっているのが騒音プロジェクト福岡の皆さんです。さあね、人数も多いということでね、皆さんに、はい、スタンバイをしていただきます。さあそれではね、暑いですけれどもね、披露していただきましょう。騒音プロジェクト福岡の皆さんです、どうぞ。女の子だけが使え
リアル女子高生アイドルユニットソーンプロジェクト福岡です。よろしくお願いします。お願いします。はい、私、ソーンプロジェクト福岡副リーダー3年生の村井香美と、はい、ソーンプロジェクト福岡広報2年生の高山彩香です。よろしくお願いします。ソーンプロジェクト福岡と聞いてちょっとピンとくる方は少ないかなと思うんですけど、はい、私たちは福岡スクールオブミュージック高等専修学校という高校に通うリアル女子高生でして、はい、授業の一環としてアイドル活動しているんですよね。はい、そうなんです。ソーンプロジェクトっていうのは東京と大阪と福岡の3都市で活動しているグループなんです。はい、そのですね、1、2、3個、大阪、東京、福岡、はい、この3個合わせてなんと167人という、すごい多いグループでして、はい、なんで、なんだっけそうなんですよ、そうなんですよ。で、今回は福岡のメンバーだけ参加させていただいたんで、ちょっと少ないっていうのもあるので、はい、皆さんに顔と名前だけでも覚えて帰ってもらえます覚えるわ帰ってもらえるように全力でパフォーマンスしますので、最後までよろしくお願いします。お願いします。それではライブに戻りたいと思います。2曲続けて聴いてください。それでは聴いてください。ひらりふわり。さまうだけ。
呼んでいただいてたくさん出演しているんですけれども、はい、今回もね、はい、大事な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 お知らせがあるんですよね。あるんですよ、はい、皆さん注目していただけますか。私たちソアンプロジェクト福岡として初の楽曲がリリースされることになりました。はい、先ほどひまちゃんが言ったように、私たちソアンプロジェクト福岡としては定期的に放課後ライブというライブを、学校のイベントホールで開催させていただいているんですけども、はい、私たちもともとソアンプロジェクトというのは、はい、大阪から始まって、福岡、東京というだんだんグループが大きくなっていってるんですけども、はい、次はですね、その大阪であるソアンプロジェクトの放課後ライブで、私たちの新曲をもう福岡らしい曲になっているんで、7月の22日に、はい、そこで初お披露目をさせていただくことになりました。遠いかなって、大阪遠いかもしれないんですけど、ちょっと気になるな、ちょっと行ってみようかなって思ったら人は、公式サイトがあるので、はい、そこをチェックしていただいたら、はい、メルマガ登録できるので、はい、ぜひお願いします。お願いします、お願いします。そしてですね、はい、7月に、はい、ソアンプロジェクト福岡の放課後ライブとは別にまた次は福岡でのライブが決まってるんですよね、はい、ひまちゃん。そうなんですよ、7月29日に中川区の中川夏祭りにも出演することが決定しました。次は福岡
なんでね、はい、はい、ぜひ来れると思います、はい、なのでもし気になった方は、はい、あの詳細とか時間とかもまた公式サイトに載ってるので、はいはい、チェックチェックしてください。お願いします。お願いします。そしてですね、最後に、はい、私たちの個人で、はい、ツイッターやブログなどを日々更新しているので、はい、もしメンバー可愛いなとか、あの子のパフォーマンスいいなみたいな、ちょっと気になるポイントがあったら、ぜひぜひツイッターに、はい、ツイッターブログに飛んでいただいて、はい、あとハッシュタグスマイルソープロ福岡、ハッシュタグスマイルソープロ福岡というハッシュタグをつけていただいて、どんどんつぶやいていただけたらなって思います、はいはい、私たちのライブやイベントなどの、なんて言うんだろう、スケジュールとか詳細とか詳細などは、SO.ON SO.ON プロジェクトと、検索をかけていただければ、私たちのホームページに飛ぶので、はい、皆さんぜひぜひチェックをよろしくお願いします。はい、個人でツイッターとかしてるので、うん、はい、フォロー約束していただけたら嬉しいです、はい。応援よろしくお願いします。お願いします。それでは、はい、後半戦に参りたいと思います。はい、2曲続けて聴いてください。はいはい、おたまじゃくし冒険者たちよ。共に流そう汗を、 Whoa, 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 whoa.
プロジェクト福岡の皆さんでした。さあ、ただいまのステージ、福岡スクール